背景愛しのチャンネル登録者様、いつもご視聴ありがとうございます。今日もよろしくお願いいたします。本日なんですけれども、じゃん、こちらアードベックコリーブレッカンの紹介をしていきたいなと思います。いよいよアードベックシリーズ最終章という感じですね。こいつはスペック的には四天王の中でも最強という、まさにラスボスとなっております。アードベックって4種類しか出していなくて、一番安いのがアードベック10、多分一番皆さんがよく飲むとか知ってるやつ、お店にも置いてあるやつがこのアードベックと思います。その次に安いのがアードベックアンオーブです。これはすでに動画化してます。ちょっとスモーキーというかハイっぽいというか、まあそういったニュアンスが強いやつね。でその次がウーガダールですね。これちょっとカスクストレングスタイプになってて、まあアードベック10のカスクストレングス版っていう表現が近いのかなっていうふうには思いました。まだコリーブレッカーはね、今日これから飲むんで、ちょっとアルコールと数の近さで言ったらそことの比較になるんですけど、で今日飲むのがいよいよその4本目のアードベックコリーブレッカンということになります。その4本がねアードベックの定番品ということになります。また飲み比べは別の機会にやるんで、ぜひ楽しみにしていてください。まあ定番品は4種類しかないんですけど、時期でねアードベックデーとかそういったイベントもやってるようでして、公式サイトとかに、ただ時期によって限定リリースっていうのは当然あると思うんですけど、基本的にはその4種類が、定番品ということになってます。でこちらのまあじゃあ四天王の実力とはどんなもんやっていうことなんですけど、スペックがですね、楽天だと700ミリって書いてあるんですけど、並行輸入品なんで750ミリでした、実際のところで。まあそこはまあ置いといたとして、750ミリの 57.1% アルコール度数が、だからウーガダールより高いですね。ウーガダールが 54.2% なので、まあそこからさらに 3% アルコール度数が高いというお酒ですよね。まあ ほぼほぼ四捨五入したらアルコール度数 60% っていうことになりますので、相当高いですよね。で、お値段が僕は楽天で買って7458円だったんですけど、一応メーカー希望小売価格、まあ要は定価だと11770円ということで、まあ1万円以上の価格帯のお酒っていうことになるんですかね。まあ実売価格の方がね実態に即してると思いますので、まあ実際のところ別に7000円台のお酒っていうことでいいと思うんですけど、一応小売価格としては1万円以上っていうことみたいで、はい、で、僕楽天で買った時は700ミリって書いてあったんですよ。で、まあ、ただ並行品とも書いてあって、で実際多分日本で正規輸入品で買うと700ミリなんですかね、おそらくです。ただ海外の基準って割と750ミリのボトルのところも多くて、特にアメリカとかそうだと思うんですけど、まあ実際並行輸入品イコール海外のものなので、僕が届いたのは750ミリだったんで、ちょっと50ミリお得しましたね。700ミリのつもりで買ったんですけど、っていうか700ミリって書いてあったのを買ったんですけど、実際は並行輸入品だから750ミリでしたっていううちでしたね。で使ってる樽の種類なんですけど、アメリカンオークダルとフレンチオークダルですね。でアメリカンオークの方はもともとバーボンが入ってた、樽なんでバーボンダルってことになります。逆にフレンチオークダルの方はもともと何も入れてなかった、もう本当の本当の新品の新ダルっていう風になってます。でまあアードベック全部そうなんですけど、ノンチルフィルタードになってます。で、エイジは非公開っていう風になってます。まあただそんなに長熟ってことはないと思いますけどね、アードベック10がまあ10年熟成なんで、まあその前後ぐらいなんじゃないですかね。それでは早速開封していきたいと思います。一応ねこの裏側にいろいろ書いてあるんですけど、コリーブレッカンの名前の由来なんかが書いてあります。まあそれは別途説明したいと思いますが、コリーブレッカンの意味っていうと、ジュラ島とスカバ島に挟まれた海にある世界でですよ、スコッチとかイギリスとかそういう括りではなくて、世界で2番目に大きい渦潮の名前としてコリーブレッカンっていう名前が付けられてるそうですね。だからまあよく渦潮の発生する地域なんでしょうね。もういつ行ってもその渦潮が存在してるみたいな、そういう地域なんだと思うんですけど、位置関係としてはアイラ島の北の方にあるみたいですね。だからそのアイラ島があったら、その北の方にジュラ島とスカバ島もあって、その間あたりにこう渦巻いてるのコリーブレッカンっていう、まあそういう名前が付けられてる。だからまあ台風19号とかそういうなんか台風にカトリーナとか名前付けるじゃないですか。だからそんな感じでコリーブレッカンって付けられたんでしょうね。はい、それではね早速ストレートで飲んでいきたいと思います。このねコルクがね非常にしなやかですね。これストレートで 15mm 注いでいきたいと思います。ボトルの形も曲線形っていうかね、今までのアードベックよりも若干なんか気合入ってる気がしますね。一番高いだけあって、
それではコリーブレック缶をストレートでいただきます。アルコール度数の割にはなんかそこまでアルコール感がツーンとこう来るってことはないですね。なので非常に飲みやすいウイスキーなんじゃないでしょうか。で、めちゃくちゃヨード香とかピート香とかスモーキーな感じ、まあ、ありますけど、めちゃくちゃ鼻を刺すような感じではないですね。かなり穏やかというか、アルコール度数の割にはこう静かかなっていう感じですね。まあでもなんか当然うまそうだなっていう予感もさせるような香りです。それではいただきます。飲んだらしっかりハイっぽいですね。ピーティーで塩気が効いてて、これはね、安王のカスクストレングスなんじゃないかなっていう気がしますね。僕の感覚だとすごいざっくりですよね。まあアードベック10が基準だとしたら、アードベック10が 46% でしょ。でそれのカスクストレングス版がウーガダールだとしたら、だから安王好きな人はこのコリーブレック缶はハマるんじゃないかなって気しますね。これかなり強烈な塩味、一度飲んだら忘れないみたいな、そんな感じありますね。それではトワイスアップにしていきたいと思います。もともとの度数が高いんでね、しっかり1対1でトワイスアップにしちゃっても問題ないかなと思います。僕はトワイスアップって言いつつも、気づいた方いらっしゃるかもしれないんですけど、実際のところ1対1まで加水してないことの方が多いんですよ。なんでかっていうと、加水しすぎちゃう、ちょっと味が崩れちゃうっていうか、ボディが弱くなっちゃうから。例えばそもそもウイスキーの生の状態って50%とか、樽出しの状態ってそれぐらいのアルコール度数があるものを加水して 40% に揃えて出荷してるっていう場合が多いんですね。でそこからさらに丸々お水を1対1で足したら 20% とかになっちゃうと思うんですけど、アルコール度数、それっていうのは加水しすぎかなっていう場合があるので、まあ1対1まで加水しないことの方が多いんですね。まあでもそれも味見ながらですけど、ね、これ加水してもいいなって思えばしますし、ただ後戻りできないじゃないですか。基本的に足す一方なんで、ちょっとずつ加水しながら様子を見るっていうことなんですけど、ここはね、まあ実際トワイスアップその1対1までいかなくても、仮にウイスキー30ミリだとしたら水は20ミリぐらいとか、そんなパターンの方が多いかなっていう気もしますね。まあそれは好き好きなんで、自分で好みのバランスっていうのを見つけてもらったらいいと思うんですけど、それではトワイスアップのコリーブレック缶飲んでいきます。やっぱね、香りはねかなりおとなしいんですよね。そんなにこうガツガツ主張してくる香りではないんですけど、もちろんありますよ。ただ 60% でこれだけの塩味とかピート感っていうのを飲むと感じるんですよね。力強いですね。もうなんか力オブパワーとか、パワーの力っていう感じの味です。本当にアルコール度数は高いんですけど、スッと飲めちゃうような、そんなウイスキーですね。で、公式のテイスティングノートとしては、ペッパーステーキのようなスパイシーで強烈な第一印象ですね。確かに強烈です。で、さらに飲み進めると、エスプレッソコーヒー、ダークフルーツ、アーモンド、アニスの味わいに変化するということです。で、アニスっていうのは前回他のアードベックの動画でも言ったんですけど、セリカの薬草ですね。まあちょっとあまり日本だと馴染みがないかもしれないんですけど、アニスって言ったら、まあセリカっていう植物の薬草なんだなっていう風に思い出していただければいいかなと思います。で、ダークフルーツなんですけど、ダークフルーツっていう名前のフルーツが実際存在してるわけじゃなくて、要はブルーベリーとかですね、そういったベリー系のひとまとめにダークフルーツって言って、で内訳なんですけども、ブラックカランとブルーベリーチェリーっていう風に、それをまあひっくるめてダークフルーツ、まあ、要はちょっと実が黒いブドウみたいな、ブドウって黒いじゃないですか。まあ白ブドウもありますけど、普通のブドウは黒いですよね。ああいうベリー系の色のことを言って、ブラックカラントなんですけど、これもあんまり日本だと馴染みないかもしれないんですけど、カシスのことですね。よくカシスオレンジとか言うじゃないですか。あれで使ってるカシスってリキュールのことなんですけど、要はブラックベリー系のリキュールなわけですよ。だからそれをもっと具体的に言うと、ブラックカラントとか、そういうものみたいですね。ではロックでも飲んでいきたいと思います。一応アードベックって全部こんな見た目してるんですけど、若干それぞれ違いがあって、このコリーブレック缶の最大の特徴は、ちなみにこれですね、ここに渦が巻いてるんですよ。コリーブレック缶っていう渦潮の名前なんで、ここに渦潮が入ってるよっていう、このラベルにね、覚えてもらったら覚えやすいんじゃないかなと思います。他のアードベックのラベルだとそれは書いてないんで、まあ比較的わかりやすいんじゃないかなと思います。あ、で今更なんですけど、原材料はモルト 100% ですね。だからまあ当たり前ですけど、シングルモルトスコッチウイスキーで、グレーンは使ってませんよ
よっていうことです。で、まあ、今回の場合は並行輸入品なんですけど、輸入者は野村ユニソン株式会社っていうことになってます。野村ユニソンもちょいちょい聞くんで、まあ、今度ちょっとね、また別途調べてみたいなと思いますけど、まあ、今回はね、あんまりちょっと長くなっちゃってもよくないんで、飛ばしますが、野村ユニソンに感謝だね。だってさ、700ミリだと思って買ったのにさ、実際750ミリだったらちょっと得したよね。50ミリってでかいぜ。ワンショット30ミリだから、まあ、いっぱい半分ぐらいお得しちゃったみたいな感じですよね。はい、それではロックにしていきます。いい感じで冷えたんで、コリーブレッカンのロックいただきます。うん、冷やすと余計変わらなくなりますね。うん、もう全然わかんない。なるほどね。まあ、よく冷やすとアルコール感が抑えられるとか言うんだけど、コリーブレッカンに関してはそもそもね、そこまでアルコール度数の割にアルコール感がきつくなくて、ストレートトワイスアップでも飲めちゃうんですよ。だからそんなお酒をあえてロックにすると余計スカスカになっちゃう。香りも立たなくなってくるし、何飲んでんだろうみたいな感じになっちゃうんで、あんまりこのロックの飲み方っていうのはコリーブレッカンはおすすめしないかもしれないですね。ちょっとね、ロックじゃないな。てか普通にストレートトワイスアップで飲んで、味わえる美味しいお酒だと思います。冷やす必要別にないのかなっていう気がしますね。別に冷やさなくてもそんなに刺激が強くないんで、一般的にはちょっと刺激の強いお酒を冷やすことで抑えるとか、そういう意図があったりすることも多いと思うんですけど、まあでも別にまずくはないです。当然まずいっていうことはありえないですね。あくまでも好きな飲み方を選べるんだとすれば、コリーブレッカに関してはあえてロックっていう選択肢をしなくてもいいんじゃないって感じですよね。はい、それではね、最後にハイボールを作っていきたいと思います。贅沢に30ミリ入れていきましょう。こういうね、カスクストレングス系のお酒のハイボールっていうのは、まあそもそも結構ハイボールだから炭酸薄めるわけじゃないですか。だから相性いいと思うんですよ。カスクストレングス系とハイボールは意外と相性いいとは思います。まあ、ただせっかくのカスクストレングスなんだから、ストレートに飲みたいっていう人も当然いると思います。そこはまあ分かれるところかなとは思います。あとはね、最近思うんですけど、アイラ系のハイボール結構美味しいなっていう。アイラ系のお酒意外とハイボールとの相性もいいと思います。好きな人はね、もうピートとかが克服できてきた、それにとってはおすすめだと思います。それでは炭酸足していきます。あー、元々度数が高いからな、しっかり炭酸加えてもいいか。これはね、うまそうな気がするね。それではコリーブレッカンのハイボールいただきます。色はね、そんなに濃くないんですよ。元々のコリーブレッカンの色がそんなに濃くはないわけなんですけど、まあそれがハイボールにも反映されてますっていう形ですね。まあだけど、この色味からは想像できないぐらいパンチ効いてますよ、これ。だって公式のテイスティングノートでペッパーステーキのようなスパイシーで強烈な第一印象って、まあまさにその通りなんですよね。そんなことあるっていう。ハイボールとの相性はすごくいいと思います。まあ、ただ値段が値段なので、このハイボールを普段飲みする感覚で飲むっていうのはよっぽどのお金持ち以外ありえないと思うんですけど、それでもこのハイボールが美味しいんだなって覚えておいていただければ、なんかの記念日とかね、そういうタイミングで飲んでもらう分にはすごいいいんじゃないかなっていうぐらい美味しいので、まあどうせハイボールにするんなら入れるウイスキーは何でもいいんじゃないっていうふうに思わずに一回は飲んでみてほしいですね。まあ当然炭酸で割るから、ウイスキーの比率よりもほぼほぼ炭酸がメインみたいなところがあるっていうのはわかるんですけど、まあそれにしたってウイスキーの要素がそこに介在しないわけではないので、1たす1が2じゃなくて3になる4になるみたいな、まあそういう相乗効果みたいなことも現実にはあり得ると思うんですよ。厳密になんか数学的にありえないとかってね、ちょっとロジカルにツッコミを入れないでほしいんですけど、まあ感覚的にね、そういうことってあり得ると思うんですけど、まあ比較的ハイボールとの相性も高いんですけど、もういいウイスキーなんじゃないかなって思います。ってことは、そもそものウイスキーの質がいいのにハイボールとの相性もいいって言ったら、どんだけ美味しいハイボールなんじゃって思うじゃないですか。まあ、実際美味しいんですよっていうものなんで、当然ストレートトワイスアップでも十分美味しいんですけど、まあもったいがらずにハイボールでグッと飲んじゃっても全然後悔はしないものじゃないかなっていうふうに思います。もしバーとかで見つけたら、当然ストレートはもちろんのこと、ハイボールで飲んじゃっても全然後悔はしないんじゃないかなというふうに思いますね。はい、でこっからね、ちょっとまあまた雑談みたいな感じなんですけど、アーヌベックはやっぱり海外の蒸留所なので、海外の公式サイトっていうのがあるんですよ。日本版のサイトっていうのもありますけど、それとは別に海外版のサイトっていうのがあって、でそこ行くとですね、会員登録ができるみたいですね。で会員になれるみたいなんですけど、まあただね、会員になると具体的にどういうメリットがあるのみたいなのは書いてないんですね。まあ当然そもそも会員になるのにお金がかかるとかそういうことも書いてないんですけど、何の意味があるのか、ちょっとなるとどうなるのかっていうのがちょっと具体
体的には書かれてないんですけど、ただアードベックデーとかあるじゃないですか。で他にもなんか公式イベントとかも結構やってるみたいなんで、もしかしたら会員になるとそういうメルマガみたいなのが届いたりとか、あとはなんかそういう掲示板とかにアクセスできるんですかね。ちょっと僕もやってみてないんでわかんないんですけど、なんかねそういうあの会員サイトログインできるような感じになってるんで、アードベック好きな人はそのアードベックの海外サイトの方がありますので、こちらに行って会員登録してみたらいいんじゃないかなと思います。で、Google Chrome に英語を翻訳するアドオン入れたら、まるっと日本語にできるんで、別にその海外サイトって言ってもね、そんなに別にビビる必要はないんで。で、Outbreak に関しては、上流所見学もやってるみたいですね。ただ、今コロナの影響の真っ最中で、7月31日までは休業してるみたいです。まあ、ただ、まあそっから再開するのかなって感じですよね。このまま順調にいけばです。だから、コロナの影響って日本でもそうですけど、もうなんか世界的にみんな諦め出してて、感染するかもしんないけど、経済も止めるわけにはいかないしみたいな、そのアフターコロナとかポストコロナとかいろいろ言われてますけど、ウィズコロナの考えでこれから進んでいくんじゃないかなって気がしますね。要はもうコロナっていうのがありつつも、まあ一定数死ぬ人もいるけど、絶対死ぬわけでもないし、っていうか致死率で見たら決してそんなあるわけじゃないわけじゃないですか。むしろ十何パーとか、日本だったらもっと少ないと思うんですけど、まあ、だからそんな感じでやっていくんじゃない。でツアーなんかもやってるみたいで、ツアーで行った人にはですね、5ユーロ分のクーポンがついてくるみたいですね。だからまあ蒸留所でもボトルが売ってるんだと思うんですけど、ツアーで行った人は5ユーロ分を割引される、なんかねそんなこともやってるみたいです。まあでも海外って遠いですよね。ちなみに僕は一回も海外旅行をしたことはないです。単純に引きこもりっていうのはありますし、それ以外の理由としてはもうシンプルにお金がないですね。まあ別に海外じゃなくてもいいですよ。日本にも蒸留所っていろいろあると思うんで、日本の蒸留所も回ってみたいなと思います。まあちょっとねこれから地道に頑張っていって、いずれはいろいろなところを行けるぐらいの力をつけたいなと思います。そんな感じでね、今日はアードウェックコリーブレッカーのご紹介をさせていただきました。これでレビューとしてはね、アードウェック10を除いた3種類のレビューっていうのが揃いましたので、いよいよ飲み比べの方に入っていきたいかなと思います。そちらの動画もねぜひお楽しみにしていてください。それではウッサイトでした。皆さんまた。